皆さんこんにちは。アメリカ心臓外科医の北原です。あらゆる質問に毎日答えてます。本日の質問です。色覚障害のある医学生なのですが、心臓外科ないし他の診療科の医師として働く上で支障はないか分かる範囲で教えていただきたいです。色覚障害っていうものがどれぐらいのものかって僕はちょっとあんまり詳しくないんですよね。まあ程度によるんだとは思うんですけれども、働く上で支障はないかどうかですけども、まあ支障はあるんじゃないかと思うんですよね。もちろん例えば色だったりとか、そのまあ色で判別、まああんまり色で判別するっていうこともないし、色覚障害のさっきも言ったように程度にもよるんですけれども、結局僕にとってはその色を見るのも初めての話なので、まあ、もちろん教科書とかでそういうので見たりとかってするけど、その記憶ってあんまりなくって、やっぱ実際に見て分かることっていうのは結構あるんだと思うんですよね。まあ色で判別する機会って実はあんまりなかったりするけど、まあ、唯一あるとしたら、例えば IE とかで、まあ、感染の範囲がどこまで、でもこれも結局色もそうだけど、やっぱり形的な異常だったりとかそういうものも汲み取ってやるから、完全にですね色だけで判断するっていうことってのはあんまりないのかなっていうふうに思ったりするんですよね。でしかも、色覚異常があっても多分僕と、まあ、みんなそれぞれ見え方って違うんだと思うんですよね。だから一概に僕が見てるものが全てじゃないと思うんですけれども、例えば、まあ、一般の人が見てるものに比べてその色の判別っていうのが少しやりづらいっていう状況が、まあ、おそらく色覚異常っていう状況なんだと思うんですけれども、まあ、だとしても例えばその、事前に、まあ、修練過程でとか、あるいは教科書でとかっていう見たその色の違いみたいなのと、まあ、同じようなものを見たらそれは違いというふうに認識できるから、もちろん 100% 全然大丈夫ってわけじゃないし、支障はある程度あるのかもしれないけど、だからつって心臓外科とか外科ができないとかっていうことではないんじゃないかなっていうふうに思いますね。ただ僕は色覚障害を持ってるわけではないので、まあ、実際にそういうのを持ってるですね、まあ、人に聞いたりとか、まあ、それが一番で外科医をやってる先生にですね聞くのが一番確実なんじゃないかなっていうふうに思うのと、あとは、まあ、その実際に色覚異常を見てもらってる先生に、まあ、どういう感じなのかっていうのを聞いてみて、あとは本当に自分がどうやりたいかどうかっていうところだと思いますよね。ある程度支障があってもやりたいと思えばやればいいし、まあ、ちょっとそれじゃ厳しいかなっていうふうに思うんだったらやらなければいいのかなっていうふうに思ったりはします。すみません、専門じゃないから断定的なことっていうかこれだっていうことは言えないんですけれども、感覚としてはそんな感じなのかなというふうに思っています。はい、それではまた明日、さようなら。